ロード時間って短い方がいいですよね。 SSD を買ったのでハードディスクとロード時間を比較してみました。検証は PS4 Pro で行いました。まずは本体付属の 1TB のハードディスクですね。ベンチマークサイトで調べるとシーケンシャルリードで約 80MB/s くらいの速度ですね。そして比較対象の SSD はシリコンパワーの A55 ですね。容量は 1TB でベンチマークサイトではシーケンシャルリードで約 450MB/s でした。2025年の9月までは8000円くらいでしたが、2026年1月末時点では2万円ほどになってますね。果たしてどれくらい変わるのか見ていきましょう。まずは起動時です。丸×ボタンを連打しつつ待合室にたどり着くまでの時間を見ていきます。SSD の方が早いですが4秒差は微妙な感じですね。次は51階までの移動を見てみましょう。ほぼ変わらず。次は1階への移動時です。マップの生成内容で若干変化しちゃうので少し運次第ですね。約2秒早いですね。次はアイテム画像の読み込みです。0.1 秒差。さらにデカール画像の読み込みも見てみましょう。引き分けです。画像の読み込みのボトルネックはストレージではなく CPU なのかもしれませんね。強いデカールが下の方に固まってるので何も変わらないのは辛いですね。そして TDM の襲撃時です。襲撃先は違いますが出てくる防衛ファイターは同じにしてあります。約1秒差ですね。結果をまとめるとこんな感じですね。平均すると 4% 減って感じですね。ロード時間の短縮目的で SSD に交換するのは正直微妙ですね。実はですねこの SSD は3年前に買っていたやつなんですよね。ロード時間が半分かマイナス 25% くらいになるかなと思って買ったんですよね。交換してみても正直違いが分からなかったんですが効果あるはずと思いながら3年間過ごしてきました。今回の動画を作ってみて結果が分かったので自分の中で一区切りつきました。ちゃんと現実を見ないといけませんね。ゲームタイトルや SSD の性能によって短縮具合が変わるみたいですが本作ではかなり微妙ですね。ハードディスクの調子が悪くなってきたら SSD に交換するくらいでいいかもしれませんね。ちなみに TDM の検証に使用したランク16のアカウントだともっとロードが速いです。約8秒差です。次は1階への移動です。これは特に変化ありませんでした。最後は TDM です。約1秒早いですね。いってらっしゃいませ。まとめるとこんな感じですね。ランク16のアカウントで速くなったのはサーバーとの通信時間ですね。倉庫のアイテムやデカール開発の具合等のデータ量の違いによるものでしょうかね。もしくはアカウントを作った時期によってサーバー側の保存ストレージが違っていて古いアカウントだと遅い可能性もありますね。そこら辺の事情はスーパートリックゲームズのみぞ知るですね。それではオフライン版でロードが速くなることに期待しながら明日も登っていきましょう。